やつだ。どうやってやればいいんだかわかんないです。使ったことないですけど、削るのかな。これどうやって使うの？これどうやって使うか全くわかんないです。チョコパッションできた。すいません、ちょっと煙くてどうでしょう。雨降ってきた。うそ。やばい。寝よう。いつもは絶対こぼすんだけど、今回は頑張ってこぼさない。あ、危ない。
ごいね。よし。楽しみだな。できててくれよ。あ、こけた。やった。やりすぎた。オーブンドアベーコンもこんがりだよ。パンは真っ黒だし。でもなんか美味しそうだ。いやー、これいこう。切ってみよう。とろけてる。うまそう。じゃあちょっと焦げたけど真ん中の方いただきます。いやー最高だ。いただきます。うまっ。うまっ。世界一うまいんじゃないこれ。